皆さんおはようございます。見ればわかる通り梅雨が明けたみたいですごい天気が良くて暑いですまあやっと夏が来たっていうような感じですかね。まあ、またすぐね秋になっちゃうと思うんですけど、まあ、1ヶ月ぐらいはすごい暖かいと思うんで、まあ、逆に最近結構、涼しかったんで急に暑くなった分熱中症とかにならないように自分もそうですけど、まあ、皆さんも、気をつけてください。仕事前に郵便局にちょっと寄るのでこれから行きたいと思います。郵便局行ってきました。でレターパックで品物送るだけだったんですけど、まあ、土地柄か分かんないですけどやっぱりお年寄りの方がすごい多くて結構待ちました。10分以上待って、まあでも早めに今日家出てるんで、まあ、仕事には遅刻しないと。はい、今職場着いたんでこれから一日仕事とりあえず頑張っていきたいと思います。また終わったら動画回します。今帰ってきました。でこれからすぐに今日ちょっとジム行けなくて編集の方ちょっとやらなきゃいけないんで、それ終わり次第トレーニングしに行きたいと思います。12時前とかになっちゃうかもしれないです。とりあえず急いで編集したいと思います。はい、今エニタイムお弓の店に到着しました。気分を変えてちょっと遠いんですけど、違う店舗に来て今日これからちょっと胸トレと、まあ、ちょっと腕できればもう本当今日ちょっと時間ないんで軽くやっていきたいと思います。さっきやっと編集終わって何時ぐらいだろう、11時半ぐらいに編集が終わっ、まあ、全部終わってで12時前に動画上げてちょっと急いできたような感じです。じゃあもうだいぶ時間がちょっと過ぎちゃって1時回っちゃってるんでできれば1時間以内でトレーニング終わらせて帰れるように頑張ります。ちょっと明日も朝早くて一日中ちょっとまあやらなきゃいけないことあるんで。はい、今トレーニング終わりました。だいぶ時間短縮したんで今1時40分でちょっと今日胸しかできなかったんですけどインターバル短めでパパッとやりました。今日これから帰って、ちょっともうご飯は、プロテインがラストなんでさっき飲んだやつで終わりで、明日はお休みなんですけど、まあ、1日ちょっと時間とってエマットの撮影ちょっとやっていきたいと思いますので、その様子もまた1日Vlog みたいな形で撮りたいなと思ってますので、またそちらの方もぜひご覧いただければと思います。ちょっと今日、ここのエニタイムのお弓の店でちょっと動画終わりにしたいと思います。引き続き皆さん、みつるの日常ご視聴の方よろしくお願いいたします。